血穴確定。はい、ドリマンチャンネル始めていきたいと思います。はい、人生初の大腸検査をね、してまいりましたので、まあ、全体のね、様子を話していきたいと思います。まずね、前日に、まあ、9時、21時ですね、まあ、食事は、20時、8時までに、まあ、できるだけ消化のいい食事をとって、まあ、それ以降はね、絶食ということで、水はね、とっても構いませんよということでしたので、水は飲んでましたよという感じですね。で、21時に、リコスルファート1本をコップ1杯の水に混ぜて、全量内服しましたよってね、このちっちゃいデザインの容器があるんですけども、それをね、コップにお水で割って、それをグビッと飲んで、で、飲んだらですね、ちょっと徐々に、ね、おトイレ行きたくなりまして、あ、下剤が効いてるんだなっていうようなね、流れで ございましたと。で、翌日ですね、翌朝の、7時頃から、モビブレップの内服を開始してくださいということで、朝食、昼食は取らないで、水、お茶は当日検査前まで飲んでいただいても構いませんということなので、まあ、水はね、まだ飲んでましたよという感じですね。で、この朝飲んだ下剤がこちら。2リットルあったんですけれども、これをね、ちょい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 飲みながらですね、こんな感じです。はい、こちらがね、モブプレップの、服用の仕方ですね。便がほぼ透明になるまで、ね、ゆっくりと時間をかけて飲んでくださいということで、コップ1杯ずつね、まあ、10分から15分おきに飲んでくださいという感じで、はい、こんな感じですね。はい。で、まあ、こちらがね、服用排便チェックシートということで、チェックね、してまいりました。で、朝ね、早起きしました。で、まあ、7時にね、飲んだ直後は別にそんなにまだね、まだないなという感じだったんですけれども、15分。で、30分ぐらい経ってからようやくね、来た来た来たという感じで、ちょっとね、下痢気味な感じで、まずね、泥状の感じですね。で、7時45分に、ちょっとかすか残る程度のね、ピッピッピーという感じで、で、まあ、8時も同じ感じですね。で、8時15分ぐらいにようやく、透明な感じですね。カスが残らずに透明な感じで、終えれたので、まあ、半分残しですね。2リットル作って、2リットルね、入ってる下剤の中で、まあ、1リットルをね、小分けにして飲んで、まあ、なんとか、終わりましたという感じですね。まあ、終わらない人はこんな感じで引き続き飲んで、で、こんな感じでしたね。はい。はい、というわけでね。結構ね、これが下剤か。初めてね、人生で初めて下剤を飲んだので、結構ね、病院行く前にね、大丈夫かなと、ね、無事にたどり着けるかなという、そっちの方がね、心配でございました。はい。はい、というわけでね、下剤を1リットル飲んだ状態で、ね、下痢気味な感じなのが、便が、まあ、透明というかね、カスが残らない程度になりましたので、病院にね、行きまして、で、ね、大腸検査をしてまいりましたですけれども、まずね、服は脱いで、なんか病院着に着替えて、パンツはですね、サイヤ人がね、尻尾が出るような、まあ、お尻のね、穴が、ここからまあ、カメラがね、パンツから入るような穴がついてまして、まあ、それを履いて、で、いざね、診察ということで、もうドキドキしましたね。もうね、まな板の上の体状態でね、もうね、初めてね、初体験、ね、血穴確定ということでね、もうドキドキしながらね、ビビりながら。で、まあ、検査始まったんですけれども、最初にね、まあ、ローションというかジェルをね、穴にちょっと塗って、指が入ってきましてね、わーと思いながら、でそこからカメラが入ってきまして、結構ね苦しかったですね。あ、これが噂に聞いてたね、大腸カメラかという大腸検査かという感じですね。で、こう言ってね、こう言ってこんな感じで、当たるんで、だってまっすぐ行ったら一回当たるんですよね。でこうなってこんな感じなんで、あ、結構、苦しいな。で歯医者のね、吸引みたいな感じで、ギーって、ギューとね、唾液を吸い取ってくれるみたいな感じで、水分もね、吸い取ってくれてたみたいなんで、ああ、これ、下剤飲んでるから、途中で、ね、もう、便は出んやろうけれどもね、
水が出たらどうしようと思ってね、ちょっと我慢してたんですけども、別に出しても問題ないようなね、感じでしたという感じでね。で、エアーがね、入ってるんで、ガスがね、溜まるんで、で、出しもうガスは出してもね、もらっても大丈夫ですよって言われたんですけれども、ガスを出すということはね、水が出ますよというね、その時は水がね、吸ってるっていうのを知らなかったので、ああ、ガスが溜まってるけど苦しいなと思いながらもね、ちょっと我慢して、ガスを出したら水もね、一緒にピューッと、ああ、出たっていう感じになりそうだったので、我慢しておりましたという感じですね。はい。で、まあね、なんとか無事に終えまして、先生のね、お話を聞いてまいりました。はい。はい、お願いします。これまあ、同じとこですね。ちょっと何回かずっと撮ってますけど、まあ、同じとこです、この辺が。で、これは大腸と小腸の境目ですね。ちょうどこう、あ、そっか、ここから入ったとこですね。はい、まあ、小腸の、まあ、小腸の検査はこれではできないので、まあ、一応基本的には大腸の検査になりますので、一応ここまで入れてということですね。でこれは小腸粘膜です。異常はありません。で、まあ、大腸の方に出てきてですね、この唇みたいになったのが大腸と小腸のちょうど境目ですね。あ、そうか、こういうのも入るか、まあまあいいか。で、ずっと奥から抜いてきます。これも同じような写真しか出てきませんけど、まあ、これは多分あれですね、食べたものの残りですね。なんかちょっとごぼうかなんかよくわかりませんけど、まあ、その残りですね。でこういうのはまあ便ですね。まだちょっと残ってますけど、うん、まあ、これぐらいは別に観察には支障はありません。あとはまずっと抜いてきながら観察していきますけど、同じような写真ばっかりですね。ポリープも後もないですね。全くないですね。はい。十二章の時はなった後のちょっと後、キッポみたいなやつが。ああ、十二章会話はやっぱ後が残、ゆかりようとか十二章会話の後が残りますんでね。この方も直腸で、もうほとんどお尻に近いところですね。これまあ今度反転して、ここがお尻の穴で、これカメラなんですけど、反転してもお尻のこうですね、お尻の穴の裏側も見てますけど、はい、何も異常ないです。これで以上終わり。はい、というわけで、人生初のね、大腸検査、血穴確定無事終わりまして、特にね、異常もなく、終えることができましてね、ほっとね、撫で方を撫で下ろしましたよという感じでございます。はい、ここまでね、ご視聴いただきましてありがとうございます。はい、初めてのね、大腸検査を、ちょっとね、動画にしてみましたよ。さすがにね、やってる最中のね、動画は、ちょっと撮れなかったので、説明の動画とね、前後の動画に、してみましたという、お話でございました。はい、というわけでチャンネル登録とグッドボタン、スーパーサンクス、よろしくお願いいたします。はい、終わります。